はい、皆さんこんにちは、まさやんです。さあ早速参りましょう。ざっくり古文嘆きつつ一人ぬるよ編、浮気男ということで、今回はかげろう日記の嘆きつつ一人ぬるよをざっくりと解説していきたいと思います。かげろう日記の作者である藤原道綱の母は藤原兼家の妻のうちの一人でした。そんな兼家は作者の、ね、家にいたんだけれども、9月頃に作者の元から出かけていきます。で、作者がじゃあちょっといないから片付けでもしようかなと思っていたら、兼家の部屋にね、手紙を入れておく箱があるのに気づいて、で、何気なくその箱を開けてみると、なんと兼家が他の女に届けようとしている手紙があるのを見つけちゃうんだね。うわ、これ浮気しようとしてるじゃないですかと、私以外に好きな女がいたのねっていうところに驚いた作者は、せめて見つけてしまったよっていうことだけでも知られようと思って、その手紙のね、空いているところにこんな和歌を書き込みます。疑わし他に渡せる文見れば、ここや途絶えにならんとすらん。怖いよねこれね。他の女に送ろうとしている手紙の余白にだよ、あなた疑わしいことですわと、私のところにはもう戻ってこないんじゃないですか、なんていうさ、そういう和歌が書いてあるわけだからね。いや、これは怖いよ。兼家見つけちゃったらね、うわ、バレてる、しかもこんな和歌まで書かれてるみたいなね。で、そんな風に思ってると、やっぱり10月の末に兼家は3日連続で姿を見せない日があったんだね。で、この3日連続でっていうのが古文ではポイントで、これはね、平安時代の結婚制度につながる話なんだね。まあ、詳しくは概要欄にある平安時代の結婚とはという動画を参考にしてみてください。さあ、その後、やってきた兼家は、いや、ごめんごめん、あなたの気持ちを試しているうちに3日間も経っちゃいましたよ、なんていう思わせぶりなことを言ってくるんだよ。あら、私のことを試してたのね、なんて。そういうね、ちょっと思わせぶりな発言をするってのもこの兼家の特徴だよね。さあ、またある時はね、この兼家っていう人は一緒にいたらね、あ、ごめん、そうだ、今日、宮中へ行かなきゃいけないんだった、なんていうふうに急に言い出して、夕方ぐらいに作者の元から出てくことがあったんだよ。でもさ、今までの兼家の行動を知っている作者も、いや、なんか怪しいなと思って、じゃあ、兼家の後を、ちょっとさ、ごめん、つけてきてもらっていい?っていうふうに他の人に指示するわけ。で、そのつけて行った人が帰ってきたら、兼家様は、町工事にあるどこどこっていうところに車をお止めになりましたよっていう報告が上がってくんだね。ほーら、やっぱりと。何、宮中へ行くとか言って全然宮中行ってないじゃない。町工事のどうせ女のとこ行ったんでしょ?やっぱね、なんていうふうに辛く思ってるんだけど、もうあいつになんて言ってやろうかなーなんて悩んでるうちに2、3日経ってしまうんだね。で、その2、3日経った夜明けに門を叩く音がするんだね。はい、兼家ですよ。あ、兼家が来たんだなーって思うんだけども、さすがにもう辛いのでこのまま門を開けないでいると、兼家どうしたと思う?なんとずっと待ってるかと思いきや、あの例の女の元って思われるところに行っちゃうんだね。で、翌朝、さすがに作者ももうこのままではいられないなと思って、こんな和歌を読みます。嘆きつつ一人ぬるよの明くる間は、いかに久しきものとかは知る。で、これね、和歌読む時もいつもよりちょっと改まった態度で和歌を読んだんだね。ほら、普段はさ、親しく接してる先生にね、急に改まった態度で、何々さん、放課後職員室に来てください。なんて急に真面目に言われたらどう?あれ、私なんか悪いことしたかな?とかってさ、ちょっと気になっちゃうでしょ?で、さらに作者はこの和歌を色あせた菊に添えて送ったんだね。この色あせたっていうのもポイントで、古語ではね、これを移ろうって言うんだよ。で、これには、花が色あせるっていう意味とか、あとはね、心変わりするっていう意味があるんだね。つまり作者は、あえて色あせた菊に和歌を添えることで、あなたの私に対する愛情ももう移ろってしまったんですね、っていう意味も一緒に添えたってことなんだよ。さあ、そんな風に作者がマジになってるっていうのを感じた兼家は、その和歌の返事にね、いや、夜が明けるまで門を開けてもらえるか様子を見ようとしたんですけども、休養を伝えに来た召使いが現れたので立ち去ったんですよ。
あなたが怒るのももっともなことですよね。なんていうまた作者の気持ちを理解しているかのような言い訳のような返事をして、さらにこんな和歌を添えてきます。下にや下に冬の夜ならぬ牧野とも、遅く明くるはわびしかりけり。さあ、いかがでしたでしょうか。今回はかげろう日記の嘆きつつ一人ぬるよをざっくりと解説してみました。まあこのね、金家さんのスルースキルってのはなかなかのものがあるよね。怒っている相手にごめんね、でもさ急用でとか、もう全然反省しないあたり、あなたはどう感じましたか。さあ、このチャンネルではこんな感じで高校の古典で扱う作品のざっくりとした解説やテスト対策用の動画を上げていきますので、よかったらチャンネル登録、そして高評価よろしくお願いします。あと、古文単語の意味や動画の検索に使える公式 LINE もありますので、概要欄からぜひ登録してみてください。それではまた次の動画でお会いしましょう。お相手はまさやんでした。バイバイ。